この脱出劇にもしタイトルをつけるとしたら、敵の敵は友といったところだ。友の名はパベル。彼はファシストと敵対する共産主義側の偵察部隊で指揮官を務めていたらしい。昔から共産主義者は好きになれないが、パベルは違う。彼は実に勇敢だった。よう、元気か相棒。大丈夫か。お前は強い。レンジャーに選ばれるわけだ。道を開けろ。運命は我々に微笑みかけている。偵察隊が財宝の山を見つけてくれた。それこそが伝説の D6 バンカー施設。物資で埋め尽くされた巨大な貯蔵施設だ。帝国を100年以上も維持できるほどの医療品と食料がある。そして化け物と薄汚い遺伝子を地球上から一掃するための十分な武器も。D6 はスパルタによって占拠されてしまった。腐敗した破壊者殿、なんだ。だそうです。おい、囚人2人が監視を殺して逃亡しました。ならこんなところで何をしている。捕らえに行け。邪魔めろ、クズが。おい、手を上げろ、クソが。